はい、じゃあよろしくお願いします。今回は社会の公民、企業の役割と意義についてお送りします。で、前回は消費者の権利をねやったんだけど、ここでは企業の話をねやっていきます。で、穴埋めは全部で10問です。で、ちょっと申し訳ないんだけど、今回うねうねのこれが多いんですよ。で、これは前に出てきた番号と同じ答えです。つまりここ1番書いた後、ここもここも同じ1番の答えと、ちょっとうねうね多いんでね、やりづらいかと思うんですが、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと確認してもらって、わかんないのがあれば、今からね、説明しながら穴埋めやっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、1番から穴埋めやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあ現代の経済、まあ今の経済だね、では企業が生産の役割を専門的に担っています。まあ企業がね、生産するからね、基本的には。まあ個人でもあるけど。で、ちなみにホニャララを目的とする民間企業、ホニャララで、ホニャララを目的としない企業、ホニャララっていう名前があります。で、企業っていうのは基本的にお金を稼ぐためにやってるからね、もちろん何かを作ったりサービスをするのもね。で、その、まあ、お金のことなんですが、利益のことを、利益ではなくて、利に潤うで、利潤と言います。で、基本的に利潤を目的としています。で、利潤を目的とする民間企業、普通の企業だね。企業を、私に、企業。で、私企業と言います。私ね、私企業。で、反対に、ちょっと同じ答え書きますね。利潤を目的としない企業もあるんです、これ。で、それのね、その企業のことを、こっちは公、だから公だね。公に企業で、公企業と言います。で、おそらくみんながイメージする会社っていうのは、やっぱお金を稼ぐためってイメージが強いと思うんですけど、こういうね、利潤、お金を目的としない、お金を稼ぐことを目的としてない企業もあるんです。で、例えば、これはね、国営、国が運営している企業だとか、あとは NHK とかもそうですね。あとは独立行政法人とかもあるんですが、そういうのもあると。なので、私企業と公企業、まず名前覚えてください。で、もう一回利潤いくよ。利潤を、まあね、そのお金をね、稼ぐっていう利益の部分だね、を生み出す元となる資金。ね、元々資金がないと、ね、会社運営できないので、その資金のことを、資本と言います。資本ね。だからそれを元にして運営をしていく。で、資本と呼ばれ、で、私たちの経済は、ホニャララ経済と呼ばれてると。で、これは、その資本。っていう言葉を使って、これ絶対聞いたことがある。資本主義経済と呼ばれています。いいね。で、もう一回2番、次2番か。で、今度、私企業の話いきますね。まあ、基本的にその利潤を目的としている私企業っていうのは、大きく分けて2つに分けれます。で、1個は、その農家。とか、個人商店、個人でやってる商店ね。なんかを個人でやってるんで、個人企業って言います、まず。で、もう一個が、複数の人、ね、何人もの人が、資金を出し合って、お金を出し合って、法人企業。で、ごめん、出し合って作ったのを法人企業って言います。一回、個人でやってるのが個人企業。で、複数の人が出し合って作ったのを法人企業。に大別でき、つまり大きく分けることができて、で、しかもその法人企業の中でも代表的なものがあります。多分ね、聞いたことあります。それを、株式会社って言います。ね、ホニャララ株式会社っていうね、よくあるでしょ。それが法人企業の一番代表的なやつです。で、もう一回ちょっと同じ答え聞きますね。この、株式会社っていうのはね、あるものを発行して、それでお金を得ます。で、それを元にして設立されるんです、その企業は。で、何を発行するのかっていうと、これね、名前のまんまですね。株式会社って言ってるんで、
株式を発行します。で買ってもらうんです、自分の会社の株式を。で買ってもらってお金を、ね、得る。それで元にして設立されます。でちなみにそのね、今同じ答えなんでいきますけど、株式それを購入した人、買ってくれた人ねのことを、買ってくれたんで株の主で株主と言います。自分の会社の株式を買ってくれた人を株主です。でその株主っていう人たちは、ちょっとこれまた同じ答えいきますね、これつながってます。株主総会っていう会議、話し合いですね、に出席することができます。でそこに出席して経営方針、つまりこの会社をこういうふうにやっていきますとか、あとは1なんで、もう一回リージョンね、つまりその会社でこう稼ぐことができた利益なんかの分配、どういうふうにその利益を使っていこうみたいな、そういうのを話し合う会議で議決をしたりできます。話し合うところにいてね。であとはもう一回いくよ、リージョン。利潤の一部をほにゃららとして受け取ったりする権利を持ってます。でこの受け取るときね、何として受け取るかっていうと、配るに当てるで配当と言います。そういう権利を持ってる。つまり会社からしてみたら 株式買ってもらってるじゃん、ね、お金を出してもらってる。つまり他の人、一般の人に比べたらもちろんありがたいわけだよ、買ってくれてるから株主で。そういう人たちは話し合いに参加して、その会社の方針を決めたりとか、そこに意見をしたりっていう権利を持ってる。で特別やっぱお金を出してるので、いっぱい稼ぐことができたら、その一部を配当としてお金とか、まあ何で受け取るかはわからないですけど、配当として受け取ったりする、そういう権利を持ってるという流れになってます、株式会社っていうのはね。でちなみになんですけど、その企業が発行したね、7番だから株式っていうのは一般の人も買えます。まあ俺は買ったことないですけど。でどこでその売買されるね、売り買いされてるかっていうと、これねニュースとかでよく出てきますけど、小児県に取引するところ、証券取引所と言います。いいね、証券取引所。県ってこれ下刀だから気をつけてね、力じゃないからね、下飛び出さないように。いいかな、その証券取引所で売買されていると、その場所も覚えておいてください。では今回は社会の公務員、企業の役割と意義についてお送りしました。今回もね、見ていただいて本当にありがとうございました。で次回も企業なんだけど、次ね、企業と労働者の、まあ、働く人だねの話をしていきますので、もしよかったらね、そっちの方も見てみてください。ほんじゃ今回はこの辺で終わります。以上です。ありがとうございました。